ガを始めて、その頃はヨガしてる人全然いなくて、日本でも外国人の方ばかりで、どちらかというとちょっと病んでて困っている人がヨガやるようなイメージだったので、今日インテンシブの内容なので、やっぱり真摯にヨガと向き合ってヨガを取り入れていきたいっていうふうに感じている方がこんなに大勢ベーダの場所に集まっていただけることすごい光栄ですし、本当にびっくりしてます。ベーダをオープンした時からなんですけれども、これは一つのコミュニティとか人と人とのつながりっていうのを大切にしているので、インテンシブコースに関しても今回8回クラスを開催していくんですけれども、同じメンバーが 2.5 時間のワークショップ8回集まるということで、先生と生徒の間の距離感だけではなくって、生徒さん同士のコミュニケーション、そして生徒さん同士の何て言うんですかね、こう仲間と仲間の間で交換されていく刺激であったり、チャレンジしていくこととか、時にはぶつかり合うこととか、切磋琢磨していくことっていうのを一つここで、インテンシブコースを通してそういうことが起こったらいいなって思っています。一般的によく開催されているティーチャーズトレーニングとか指導者養成とは違うので、ここでは一生徒としてヨガを深めていくっていうことを目的としています。特にヨガの練習、ヨガの勉強がヨガだからこそすごく大事だと思うのは、統合していく、一つにしていく、消化吸収していくっていうのは自分なんですよ。で、頭の中っていうのはいろんな情報を取り入れていろんなことを考えていきますけれども、一つに落としていくっていうのは、ここの中でいろいろ動いて考えて感じているものがここに来た時なんです。ここでは、こことかここなのかな、腑に落ちるって言いますけど、頭の中にある時っていろんな思いや考えがあって、疑いがあって、それをもう一度チャレンジしていってワン動いていきます。ここは動いて分析して考えていくところです。でその中で、結論を出していく、答えを求めていく、ここで、迷いが生じることがあります。どういうふうに言ったらいいのかな、ここに戻ってくるっていうのは、戻ってくるっていうんですけど、頭の中であれも取りに行ってこれも取りに行って、ここで一周旅に出て、ここで答えを出す、結論を出すっていうのも一般的に普通というか一つのやり方なんですけど、ヨガの場合は頭で答えを出していく、結論を出していくのと、根本的にアプローチが違うところがあります。何が大きく違うかって言ったら、どんなに迷いがあっても、いろんな考えがあっても、今という瞬間の中で、いろんな迷いがある中で、いろんな方法がある中で、私はここっていう今の一体感はいつでもどこでもどのようにでも可能だからです。ずーっと答えを求めていくと、一つの答えに対しての期待感があって、これってこういうはずじゃなかったの、こうやればいいの、ああやればいいのっていうのを頭の中でずっと旅に出ます。必要なだけ旅に出て、必要なだけ、掘り下げていけばいいんですけれども、ハートの次元ではそもそも何も分かれていません。元に戻るような感じです。いろんな方法があって、どの方法も間違っていないんですけれども、旅に出ていく中では
この方法が言っていることやっていることとこの方法が言っていることやっていることと意見が食い違うことがあります。そうするとどっちが本当なのって感じたときに、どっちも OK ですという答えが許される。頭の中でずっと考えていると、こっちが本当だったらこっちも本当っていうことはありえないでしょ。だって食い違っているから。けれどもハートの次元では、こっちも本当でこっちも本当っていうのが許せていると思うんです。私にとってこれはヨガの練習もそうですし、メディテーションの練習とすごく深くつながっていることで、頭の次元でずっと暮らしているときはどうしても批判やジャッジメント、何が正しいか間違っているかっていうのがついてくるんですけれども、それを一つ一つ落としていくっていう練習をしていきます。これは頭で考えることではなくて体で体感していくことです。体、そうね、あるいは心とか。結論がなくても OK かも。頭で考えてるとみたいな、それ自体が不思議っていうところなんですけど、結論を待っていたり正しい間違っているにずっと頼っていても、必ずしもいつも結論があるわけでもないし、結論が出たのがいつまでも正しいというわけでもありません。キーワードを少し考えてみました。インテグレーション、統合していく。ここではいろんな要素が出てきます。いろんな人間、いろんな考え、いろんな正解、いろんな方法が出てきます。それをそのままありだよねっていうのを頭の中で戦わないで感じられるように統合していくこと。 This is the essence of yoga。 これがヨガの意味なんですけれども、統合していく一つということ、それを自分の経験や体感できるものとしてね、リーダーシップ、一人一人が自信がある人とか自信がない人とかいると思うんだけれども、今の自分の今ある場所でリーダーシップが取れるように、それぐらいの自信が持てるように練習していきたいと思います。Independence、独立心。世の中全部が赤い靴下履いてても私青い靴下好きなの。もし日本ではじゃあみんながお魚食べて日本米食べても自分の体に合うのはベジタリアンなの。人と違っててもいいんだっていうこと、それにはちょっとしたインディペンデンス、独立心が必要です。けれどもこの独立心が人と戦うことではないという協調性もポイントにしていきたいと思います。チャレンジ精神、失敗とか間違いとかそう呼ぶのであれば、経験すること、そして無駄な経験っていうのは一つもないっていうこと、それを知ること、そして感じること、内省、そんな自分を常に見つめていくこと、そして温かくお付き合いしていってあげること、変化、変わること、そして変わることを恐れない
楽ではないけれども変わることが必要な瞬間が訪れるということ。ずっとつぼみになっている花がポンって開く瞬間が必然的に来るっていうこと。どんなにふって窮屈でいたかったりしても浄化、大掃除していきます。お片付けしていきます。整理します。不要なものをポイします。新しいものが必要な時に必要なように入ってこれるように、まずはスペースを作っていきます。準備が整っていないところに新しいものは入ってきません。準備を整えます。畑を耕しておきます。Deepening understanding、 理解、自分の理解力を深めていきます。理解力が頭の中に属するもので、正しい、間違っているっていう理論的なものだけではなくて、ハート、心でその腑に落ちて理解していく、噛み砕いて消化していくっていうことの意味、理解するってこういうことなんだっていう理解自体を改めたいっていうぐらい、この理解力とメディテーションっていうのはこれも深くつながっていると思います。そして開いていくこと、一番怖くて開けなかった扉の前に立つこと、こういったことがインテンシブを通して実現できたらいいなって思っています。いろんなことを考えたときに、私の自分のヨガの道とかヨガの経験を考えたときに all the things that happen、 自分の経験の中で起こったことの全てを考えたときに、こういった変化や浄化、恐れと立ち向かうこと、変わること、変わるチャンスを与えること、ぶつかり合うこと、倒れること、失敗すること、やられまくること、そしてまた立ち上がることがなぜできたんだろうとか、どのようにしたら可能になるんだろう、あるいは一番いい形で可能になるんだろうっていうことを考えたときに、温かい環境、そして仲間がいることだったとしか言えません。 The rest is grace。 あとその機会、そのチャンス、そのきっかけさえ与えれば、あとは本当にお恵みだと思うんですよ。畑を耕して準備をたくさんして、あとは種だけね置いておけば、あとはそのいつ雨が降るかとか、いつ太陽が降り注ぐかとか、どれぐらい風が吹いてどれぐらい成長できるかっていうのはもう大自然のお恵みだと思います。But first、 私たちができることはその準備を整えること、そしてそのきっかけを自分のために作ることで、ベーダでは本当に皆さんのおかげで温かい仲間たちやコミュニティ、そして私何よりもこのスタジオ、このフロアでやっている、なんかここだから安心して新しいことにチャレンジしたり、安心して思いっきり失敗したり、恥ずかしいことを恐れないで自分の新しい私こういうところもあるのっていうのを白状したりできるような環境を作れればいいなって思っています。